はい、皆さん、これね、小さい、持ってても、これね、小さいね、ソースを買いに行くのはめんどくさい、とかね、あと、なんだ、ストアにしか配信されてないゲームは、ダウンロードしたらどうすればいいんだと、思ってる方もいると思うので、紹介したいと思います。まあ、買う方法、この DSI が入ってる買う方法はいくつかあるんですけど、まあ、僕にとっては、未成年の僕にとっては、こういう、わかりますかね。一応、セームのですね、マリオのプリペイドカードを買ったりして遊んでました。けど、まあ、これね、1000円、5000円、あれ？1000円、3000円、5000円だったかな？なんかで売ってるんですけど、まあ、普通に使えますね。チャージ方向も強い感じです。今ちょっと僕の部屋、Wi-Fi の感度がちょうど悪くて、紹介できないんですけど、ちょっとこんな感じのリースでね、ストアがあると思うんですね。あ、そっちか。次入りましたね。これでですね、ストアがね、ストアとはショップですね。ニンテンジーと DSi ショップが入ってます。そうなんですね。はい。これを利用して、まあ、ニンテンジーの DSi ショップで使ってないアップルダウンロードができるわけなんですね。で、これをね、使えば、クレジットカード、コンビニ払い、なんか、いろいろなくても、これもコンビニ売ってるんで、クレジット払いしなくてもね、ゲームショップ行かなくても、もうコンビニ行っちゃえばこれ買えちゃうんで、これをぜひ買ってみて、Nintendo DSi とか 3DS とかね、Wii U とか Wii に対してるんで、ぜひオリジナルソフト遊んだり、まあ、3DS はバーチャル、なんとかっていうのもあって、ファミコンのソフト遊んだり、なんかゲームボーイのソフト遊んだりできるらしいんで、そういうのも使うのもいいかもしれませんね。ということで今日はプリペイドカード、まあ、任天堂プリペイドカードの紹介でした。それではまた見てくださいね。あっち見てホイタイム。あっち見てホイ。バイバーイ。